じゃあ今日のパワプロでレンタルサクチャレをやっていきたいと思います。まあこれガチるっていう感じじゃなくてちょっと楽しんでやっていこうと思いますので、今回は全員正統キャラクター正統キャラクターで固めてます。まあポジションキャッチャーの方がね有利なんで、まあそこはもう多分ずっとキャッチャーでやっていくとして、まああとはどういうデッキでやっていくか、まあちょっと割とネタを入れつつ進めていきたいと思います。今回はなので全員正統です。これでやっていきましょう。態度とかすごそうだよね。態度じゃねえや、これすごいよね。あ、ちなみにこれあのみんなマイナス半分になるんで、あの使うなんていうの魂が結構お得だ。敏捷特筋力はね10で発動できる。さらにね奥村もマイナス4で12獲得できるし、結構いいんじゃないって勝手に思ってる。こうやって点数出せばいいの。ちなみに帯同はでも重要だから2人、帯同キャラクターの数がどうなるんだ。そうするとナビチンがね出たり出なかったりみたいな感じなんで、多分ナビチンとかが来てると思うんだよね。で片岡監督もあれだし、片岡監督はでもやっぱりやっておきたい、投手を引っ張ってこないといけないんで。げ失敗したなるほど、やる気が下がるのか。体力が回復しないのか痛いね。ちょっとでも5でもいいからさ回復してもらいたかったよね。で4でしょ。コーチいるな。監督いないんでちょっとコーチから引っ張ってこよう。練習、おこれはお早っ1回目でもう手に入れた。こういうのをさ普通のサクセスで出してほしいんだけど。どうぞ、これちょっと寝るべき。あーまあ2人か。でもちょっと体力が少なすぎるんでこれ寝よう。1回9回の頭脳を手に入れてしまった。こういうのマジなんだ。あこれわかんねえ。本当に大丈夫なんだな。体力が回復してあるから。成人116の手に入れたんだけど。でちょっと監督引っ張ってこよう。よし2人。あやっぱ鍋チンいるね。もう片岡監督追わなくていいっていうのがでかいよね。これさあの初めの方にさ、すげえいっぱいいる。今週は練習で怪我しないとかなんだ。なんだっけ、初めの方に球界の頭脳を手に入れられなければリセットっていうのもありなんじゃないか。めっちゃ偏ってんな。めっちゃ偏ってるわ。まあ、まだ今ちょっと魂ダメなんで、ここ。よしよしよし。ありがたい。で、どうしよう。奥村使うか。マネージャー使いたいな。見た目のイメージで。マネージャーまあ今はいないから、で落合コーチもう追う必要ないんで、で追う必要ないし、しかも安くいけるんだ。あ使っちゃったんだ。そういえばメンタル、バッテリー練習登場。よし来た、後部。そういえさ他のキャラクターのあのイベント内容がわかんねえんだけど、登場とか使ったことないし。シラスの敏捷からいきますか。じゃあ違う、メンタル、登場のメンタルだ。あのいるんで、で羨ましいなにして、ちょっとでも体力っていうか、これ体力回復しないのか。吉川さん1人か。12、ちょっとやってみる。早めにタックを組めるようにっていうか、タックは別に重要じゃない、もしかして。言葉の重み知らねえこれ。物静かだから。体力回復した。いぶし銀でちょっとチームメイト評価10上げよう。お最大値も上がったね。よしよしよし。なすかみゆきが上がった。あとはまあちょっとまた帯同メインに行くんで、ここで10溜まったらもう使ってっちゃおう。
補給。最高のピッチングのため、これ真ん中だよね。てかさ、コツとか関係なくね、今思ったら。あの点数だったら、よくよく考えたんだけど、これどっちが上がるの。いや上げておけるときに上げておくか、みゆきか、筋力。いや、上げられるときに上げておこう。とにかく経験点だからな。バックアップレベルは重要だから、多分。で、そう、だからもうタック組めるってことだよね。多分、銃が効いてたな。勝手にそう勝手に思ってる。じゃあ、ピンショー。しらす行こう。そっと見守る。これ回復してくれ。よし、体力回復。ありがたい、ありがたい。で、あと、またちょっと2人くっつけないといけないんで、これはもう2人で行くか。はい。早急。なんかコツはいい気がする。ちょ、わかんねえ。ちょ、どっちもいいや。人間観察、これも回復できるからこっちでいいでしょう。だ、最悪イベント切っちゃっていいと思うんだよね。これはみゆきだからか。3人いる、3人いるんだったらここにしよう。はい、とにかく追い求める経験点を。でタック組める。みゆきか。じゃあ奥村ね、奥村ね。どうなんだろうな。精神系はでも、いや、精神を、あれ、精神誰か言ったよね。なんか分かんなくなってきた。ゆい少年がいるはずだから、ゆいは、あ、金丸もでも精神あんのか。じゃああげちゃうか。敏捷帯同してるしね、当時を帯同してるし。で、バックアップレベル敏捷で、ちょ、メンタル見て、誰もいね。多少の危険を犯してでもやるか。ユイがいて、川上倉持か。ここは2人、70。いや、経験点だな。コツも取れるし、ユイ少年の評価も上げられるし、まあ、経験点になったし。で、守備。いや、60、60はでかいな。どうしようかな。こんな時の金丸くん、上にしてみよう。よっしゃー、めちゃくちゃ上がったぜ。はい、監督評価がどんどん上がってくな。これわかんねえ、ニューマイゾノとか言われても。練習あるのみ。っぽい選択肢をとりあえず選ん、ただそれだけ。OK、 体力減った。経験点がそこそこ。肩154。態度2人取れんね。やろう。肩骨、キャッチャー骨。これ何くれんのこいつ。全然わかんねえんだけど。精神に来てほしいんだよ。ってか結構溢れそうだな。またさばこう。こんなもんでいいでしょう。で、10溜まってるから筋力をちょっとやろう。よし、体力回復、いいですね。で、メンタル、ちょっとこれはメンタルで。1人か、もう1人。てか誰もいねえ。いや、これはメンタルだな。倉持、沢村だからまだだよね。
それはまあそっとしておいて、別にイベントを進めること自体は悪いことではないんで、経験点にもなるし。こっちが来ちゃうのか。3にしておくもバックアップレベル。しらすは打撃だけだからね、よしやろう。やる価値はある。2人帯同するし、練習もするし、技術を3に、技術絶対余るわ、これ。で、肩、100。144入るな、こっち。いっぱいいるからか。2人取れるね。やろう。回復してまた。いや今回落ちない。こっちめちゃくちゃ活躍してるぞ。いや回復してほしかったな。でメンタル、いやもうこれはもう回復の回だな。特にいい練習があるわけじゃないんで、で次初詣行って回復しよう。これどうしよう、もう意地悪なやつはどうでもいい。チームメイト評価上がった。これ真ん中もありだな。で健康、体力マックスにして。マックスにならねえ、そこまで回復しなかった。で臨床がちょっと余ってるんでさばこう、こんくらいで。ノリが来てるか。ノリが来てんだったら技術すっげえ溢れそうだけど、やろう。ロック筋力か、なるほど、覚えとこう。あ、バックアップレベルが上がる。これちょっと筋力のバックアップレベル上げておきたい。帯同かけらんないけど、それはしょうがない。後々のためだから、バックアップレベルを上げるイコール後々の経験点に差がつくと思いたい。ちょっと待って、これ自分の道貫こう。9回の頭脳取ってねえし、まあ別に関係ないけどね。そう関係ない、9回頭脳一応取っとこう。あ、バックアップレベル上がるな。ちょっと待って、いや唯少年はこれはちょっとメンタルにしたいからする。いないし、そもそも帯同キャラが。沢村と鍋チンか。70取れんのか、ここは。いや微妙だな。いやでも練習のことを考えると回復させとこう。別に何だっけ、バッテリー練習は何の金徳を取れてもいいや、何でもいい。てか落合コーチからじゃあさ20使ってさ、これなんだ全然わかんない、俺の面倒も見てもらおう。やる必要はなくないって思う。げえ、評価が下がった、ひどっ。100100、1人か。ここは2人取れるね。よし、これでいこう。片岡ひょっけこれも回復でしょ。限界になった、限界値までいった。1人、あここでかい、ここにしよう。あと精神帯同来てくれればな。っていうかさ、麻生とか引っ張ってきてねえや。麻生を引っ張ってこないと。全然考えてた、12しかねえや、まだ引っ張ってこれねえや。154 60、ちょっと1人か、ここだな。バレンタインで回復できないっていうのもね、ちょっとな。ゲーくれた、意外に役立って、あありがたい。ファンが来てくれた、ファンが。ここで麻生引っ張ってこよう。ちょっとさすがに、さすがに。よし、麻生も引っ張ってこれるし、2人いるし回復できるし練習できるし、
応コツつぶす。金丸の武器一緒に考える。なんかイベントが進んでるんだか進んでないんだか全然わかんねえや。満塁取るでしょ。死守いぶし銀も1でいいや。連打、なんで連打取ったのかよくわかんねえ。どこで取ったっけ。コブも取っちゃおう。さてそこからメンタル、よし来た、いいところに来たね。金丸かお前か。ああ麻生、麻生を使ってね。ちょ麻生引っ張ってこよう。失敗した。麻生麻生麻生どこだ。いるいるいる、よしよしよし、しかもタックに絡んでるね。ちょっと待って、今どうなってんの。麻生20必要だから使うわけにはいかないよな。経験ってそんな高くないし。でこれ麻生引っ張ってこれるよね。麻生と鍋ちゃんが引っ張ってこれるはずなので。そうやっちまった。で精神やって打撃、いぶし銀、いぶし銀とか取ったし。であとはまあちょっと態度を見つつ経験点見つつ、やっぱ技術だよな。技術むちゃくちゃ溢れそうだなこれ。困った時の打球伸びはもう取っちゃうでしょ。はいはいと。意外に敏捷もある。216だったらまあ使う必要はないと思うんだよね。はい、でかいところでね1個ポーンとバックアップ経験点2倍を取りたいけど、よしよしよし、超ありがてえ。ニュー前園回復した、やった。金回る。え、これは？ああ一応取れたわ。なるべく同じものを帯同したいんだよね。そうすると経験点が固まるから。精神2か。帯同がそもそも2つ取れるところが、あここか。90取れんのか。でも今90取れるけどね、150取れるけどね。2つ2つで重なってるからか、ありだな。やろう。でこれはよし、広角を、広角を取っちゃおう。マスコさん川北くれ。興奮突入悲しい。あ広角を重いからね。って言ってもまあ22で取れればこんなもんか、悪くはない。パワーが全くないんだけど。他のものあげとこう。経験点になるといえばなるからね、あげないといけないんで。経験点変換のやつが226でけえな。3人いるからか。これ4人さ帯同させたらどんだけもらえんの。倍化させた時にさばけなくなると思うけど。筋力上げられんな。回復したいけどね、回復したいけどちょっと筋力足りてねえから上げたい。77か。ちょっと待って、これさハルッチいいんじゃねえの。バックアップ経験点っていうよりはやっぱ練習経験点ここ上げたいよね。77と56が来てるから。でバックアップは結構伸びるんで、どっちかっていうと経験点が美味しい時に告白。やった回復した。やりたい。あこれいい、これいいよ、でかいよ。はい、でバックアップレベルも上がるし、まあ、帯同が1人だけどね、それはしょうがない。あでもう1年生か、なんか早いな。でここはちょっと回復したいんでこれにするか。ちょっと一応見よう、一応見るけど、まあ、100とか狙うよりはちょっと1回回復しても次だな。吉川さんおにぎりくれ。初球結構珍しいのくれた。 OK。
OK。ゾノ行け。なんかよくわかんないけど。一発逆転か。なんかっぽいね。あとはまたちょっとため、216。でかい。これどうする ?144 だよ。取りに行く?ちょっと取りに行こっか。16だったら発動できるでしょ。バックアップ経験って。よし、行こう。取りに行こう。どれだっけ?これか。432の288。あふれ、ちょっと怖えな。いや、あふれないと思うけど、能力だけ上げとこう。印象が少しあれか。てか、精神全然足りてねえわ。やっぱ技術がクソ余ってる。S にして、S にすれば多分経験点的には大丈夫。で、ここ。で、何回目 ?13 回目か。もういいや、これは何でもいい。で、100。あ、90、90、60とか、これでけえわ。ちょっと待って、これ回復しながらいけるから、これにしよう。敏捷だな。全然足りてねえのは。ここで体力削られるのもなかなかに痛いね。一掃100、226、226系が来てんってか、マジで溢れる。でもパワー全然上がってないから、ちょっとここはパワーを上げよう。どこまで上げられる。ちょっと敏捷は捨てる。そう、総力結構使っちゃってるね。いや、もったいなかったな。だったらっていうのはあるよね。いやー、これは筋力だな。で、5月くらいからちょっと1年生を意識して引っ張ってこないといけないんで、さて20あるよ。90、90、226。やっぱり技術だな。技術が半端ないことになってる。100、ここでかい。やっぱメンタルでこれだけの経験点稼げるっていうのがね、めちゃくちゃでかいんだよね。で、引っ張ってこれるのが誰だ。結城か。結城沢村。結城ってなんだっけ。1年生キャラちょっとあんまり覚えてないんだよね。あ、パワーに応じて敏捷か。悪くねえな。パワー結構上げられるよ、多分。上げられる。パワー S にしよう。いや、いけるよね。いけねえ。いけないけど、ちょっと待って。上げとこう。結城引っ張ってきて、S にできれば、ちょっと S にしちゃ、できる、できる、これもらって。で、結城から敏捷ポイントもらおう。よし。完璧。完璧プラン。沢村がすげえいいの来たりしてね。沢村もね、あのバックアップ2倍だから、でかいのが来ると、うん、まあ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 、いや、やっぱりバックアップレベル上げるのは必要だよ。で、これでちょっと精神ポイントが稼げます。え、これ何した。どっちもいい。パワーヒッターだ。やった。よし、これで敏捷がかなりいけるんで、これ S で、これも S にする。だ、この S4 でちょっと行こう。あの経験点的な話をすると、で、まただから精神ダメージためないといけないんだ。いや、メンタルでしょこれ。 すげえでかいのが来てるわけじゃないんで、メンタルだって2人帯同できるしね。やろう。ちょっと練習をする。あ、これ体力回復しなかったっけ。今もうマックスだけど。キャッチャーコース。やる気が上がった。170、200か。帯同2人取れんな。226。どうする。220200。え、待って、200だから400になるんでしょ。あ、これも400にはなるけど、3か、4欲しいよな。5月の3週ね、悩みどころではあるよな。バランス的には100、100でいい気がするんだよね。
ちょっと待って、帯同も考えよう。ユイか。だってユイはだって関係ねえもんな。10。総力に応じてね。総力か。こっちだと誰取れるんだ？フリアか。まあ、別にって感じだな。こっちだな。ちょっと魂がそこまで今余ってるわけじゃないんで。落合コーチはどうでもいい。司令塔。評価むちゃくちゃ上がってんだけど。70 90 90。いや90 90か。帯同2人取れるね。帯同なんだよな。これだと誰になるんだ。キヌガサとか来んのか。日傘か。ナベちゃんはまあ体力が減ってきてるけど怪我する体力ではないと思うんだよね。はい、でここで90 90 216 90か。これでけえな。性能20か。あ、みゆきはもう使ってあるんだ。ヒュイで、じゃあ誰引っ張ってくるって。浅田が引っ張ってこれるのか。浅田ってなんだ、ちょっと見よう。浅田はミートに応じて筋力か。まあミートはまあ高いからね。ちょっと浅田で軽減って引っ張ってこよう。またイベントあったんだ。どうでもいい。え、これ何、なんか成功したっぽいんだけど。エースキラー見守る。よし。で、ちょっと待って、経験点大丈夫？いや、ダメでしょ。じゃあ、補給が2になってるんで、上げられるところまで上げるか。で、そこから、なるべく敏捷を使わないやつがいい。パワーヒッターところ。初級も取るか。ホーム突入。エースキラー。骸骨ないけどいいや。で、司令塔。高い。何が高い？ああ、精神が足りてないね。登り竜も精神か。一発逆転。まあ、いろいろ足んなくなってきたな。まあ、別にいいけど。さて、そこから。これ、まんべんなく取れるけど、でかいのがないね。か、これか。これいくか。ちょっと待って、浅田だよ。さっき使わなかったからな。浅田を使って、ほら、行け！見せてやる。体力いっぱいあるからね。で、よくになって、これやって、キャー！ちょっと待って！技術！技術相当無駄にした、今！気がしにくそう。なんだよ、これ。俺もやろう。イベントの進みが全然、いや、これ技術マジで無駄にしたわ。ちょっと待って、そうすると投手で技術をさばいていくしかないんだよね。なんかある？なくね？縛り。すげえ精神使った。やめよう。アウト。あとまだ躍動いんない。じゃあ縛り？精神は使わずに技術をさばきたいんだよな。やっぱ技術溢れてるよね。そんな都合のいいものはないか。伸びか。伸びはもう筋力使うけど、いや、だったら対左か。いや、ちょっとこれいいかな。これよくわかんねえ、もう。普通の左投手も回収しておこう。で、メンタルが来てるけど、でもいいや。筋力100か。帯同が1人しか取れないんだよな。ここは2人取れるけどちょっと微妙。 100捨てるか。ちょっと一回こっちでしょ。でね、一応あれがある。ドリンクみたいなやつ。ピンショー30取れた。おい。で、70 70 90 216。あー、いっぱいいるからね。
でも14ってさ使えなくないっていう。じゃあいいや、これ使っちゃおう。オレンジジュース200か、まあしょうがない。抽選者で、ここはちょっとこれ乗る、あの乗った体力ゲージマックスだけど、で216を取りに行こう。はい、でパワー上げれば技術はある程度さばけるんで、由衣少年、えっ、答えにこだわりはあるにしとこう。イベントを進める、でちょっとでも経験値を稼ぐ。216取れるけど、216、940%死んじゃうよ、さすがに死んじゃうんで、ちょっと今回はもうしょうがない。あ、これ励ましとこう。いやー、いいところに来た。体力ゲージマックスってすごいね。かなり練習ができるだと。負けたからね、負けないようにする、これも重要。さばけるだけさばいとくか。よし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 、いいんじゃない。本当にいいのかどうかよくわかんないけど、弾道5にしとこう。弾道5じゃねえ、4。いやでも経験点は出てると思うよこれ。何よりも聖堂魂が全部半額で使えるっていうのがでかいし、悪くない編成だとは思う。あと試合経験点ボーナスがあるとね、またそこでも変わってくるから。いや、クイスライダーがちょっとな、打ちづらいよな。望月に変わってる、消えろ、ザコはすっこんでな。あっね、本当に怖い、試合が怖い、敵が強いから多分。さらばだ、一大参考、お前たちは強かったよ。で聖堂魂ちょっと使いたいんで、沢村とか引っ張っていきたいんだよな。うまくいけばここは100取れるね。フルヤか、フルヤも練習だっけ、ちょっと待って、フルヤも練習か。バックアップ経験点2倍を引っ張っていきたいんだよね。ミートに応じて筋力280取れるんだったら、でも浅田引っ張ってくるのもありだよな。ちょっといくつか、20か足んねえわ。浅田はまだちょっといいや。じゃあちょっと浅田はまた別の機会に引っ張ってくるとして、沢村がいないんだよね。あ、いたわ、ここか、経験点が低いのか。じゃあここでちょっと100稼ぎつつ、古谷引っ張ってこよう。一応もしかしたらいい練習が来るかもしれない。ダブルタックとかね、全然ありえるからね。でここで浅田引っ張ってこよう。216、あ、違くて浅田じゃなくて瀬戸、なんかもう名前が分かんなくなってきた。でこれはバックアップ経験点を引っ張ってきたらよかったね。そうだねまあしょうがない。ださっき沢村引っ張ってくれば、要は経験点はその時は低かったんだけど、バックアップ が使えるんで、ここでむちゃくちゃ伸びたよね、400のいくつみたいな。いや分かんない、もうそれは結果論だから結局は。で瀬戸で使おう、まあ、その分瀬戸で稼ぐから、そういうことで。技術、技術両方いけるかな。ちょっと100で止めないと印象が足んないんで。で OK です、試合に行きましょう。ナルミヤ投げました。うわ、ストレートか、今のはやりたかったな。しかし結果が全てだ。スライダー投げました。 OK、 入った、
6回の裏、西道攻撃に入ります。この回のトップバッターは4点はね、まさに怖いは怖い。5点は欲しいってか、ね、7点とか普通に取られるからね。取られるときはリードで迎える8回です。ワンアウトランナー1塁という場面。よしよしよし、今回は大丈夫。オッケーオッケーオッケー、いいんじゃないですか。66か、まあまあまあ。で最後だからちょっと待ってね、経験点を見つつ何くれんだっけ。筋力か、あ、筋力だったらまだまだ使い道はあるんで、怪我しにくさとか、もうこの2つだよね。怪我はしないとかだったらもう普通に経験点にしよう。よし、なぜか敏捷もくれる。100、216、216、216、え、どれ、あ、ここ90もついてるわ。300くらいもらえんな。ここだな。でしかも練習もできて、監督もくれて、あれこれようやく発動した。ちょっと真ん中にしよう。これでまたずっと練習ができる。精度、精神量は使えないけど、帯同は全然するんで、帯同はするんで、ワンチャンかけて、やっぱり、沢村引っ張ってこよう。216だ、でかい。よし、沢村引っ張ろう。頼むぞ。次、いいもの、ちょっと待って、言ってもさ、どうすんの？伸び。伸びを、ちょっと取ろう。よし、だいぶさばいた。来い、沢村、お前を召喚する。で次なんか200クラスが来てほしい。よしよしよし、ここでもちょっと経験点稼いで、あとは負けない。これ絶対条件で負けないっていうのは。で肩と守備上げちゃって、呼吸もちょっと10上げられそうだな。で試合、マーチェント危ない。ちょっとストレートかなって思ったから、これはフォーク。いけるっしょ。セドをリードで迎える3回です。ツーアウトランナー1塁という打つ。カーブはね、見てから捉えられるから、あの球速が遅ければ、あの153あるんだけど、その手だったらねまだ大丈夫。今日4打点を挙げています。さあ次の投球、フォークは合わせるのが難しい。シンカーとかもね、曲がり始めが早いんで、俺としては合わせやすい。ちょっと斜めだからゲーとか言ってる。打てねえし。さてじゃあ練習をまた帯同見て、沢村100か、200引っ張ってくれるのか。いや200クラスがないか。200クラスを引っ張ってきたかったんだけど、そもそも10、そうだ、魂使えねえんだ。魂使えなかったわ。魂使えなかったから、そうだそうだそうだ、使えないから、じゃあなるべく経験点の高いところで行けばいいんで、170でしょ。ここでもばらけてるよな。100、246、170くらいはあるか。バランスの話だね。あとはバランスの話になるんで、ここだな。でこれで誰引っ張ってきたんだ。あ、フリアだけか。で筋力がさばけん、マジで。またプルヒッター取る。恒例のプルヒッター取り。あ、でもここら辺取っていけば多分、あ、一発逆転があるじゃん。一発逆転、上り竜も結構使うね。一発逆転を、で上り竜も使うし、司令塔もちょっと精神がなくなった。まあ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 、さばけるのはさばいたな。
じゃあ OK、 また試合で稼いでいこう。で次が多分最後の練習だから、先制のチャンスを迎えました。がっつり行こう、がっつり一塁三塁という場面で見合い、制度最悪でも犠牲フライが欲しいところ、投げました。おっと行くか、無理やり持ってったなこれ。パワーで制度リードで迎える3回です。先ほどスリーランホームランを放って初球を打った、ピッチャー返し抜けた。もう1本打てれば全く問題はない。ツーアウトランナー三塁という場面で見合い、さあ次の投球ボール。全力球140キロ台だからね。うわ全力はねかなり打ちづらいんだよね。ゲッブレてしまった。もう一回もう一回もう一回攻撃に入ります。先頭バッターはミヤ、ストレート。全打点を叩き出しています。投球これから2球目、直球ストライク、悩んだ。第3球を投げた、フォーク。さあ4球目、いやちょっと待って、宝塚掴みました。バッティングが良くなかったな。まあでも90あればいいでしょう。で最後見よう、あこれでかいな。これだね、決まり。はい、で聖堂魂は最後オール1ポイントになるんで、まあ、一応エピローグ経験点で全12、19もらえますと、まあ、溢れることはないんでこのまま試合に行こう。まあ、一つ作ってるか、ここ何高校っていうの、この時のダイヤネースは読んでないんだよね。甲子園編をね見てない。甲子園編っていうほど長かったのかよくわかんないけど。第3球を投げた、スプリットか。第4球は打ちました。ボテボテの当たりはセカンドゴロ。4回の裏聖堂攻撃に入ります。この回の本郷もあれだね、フリアと似てる感じのピッチャーだね。第2球投げました、入れてくる、入れてくるか。第3球を投げました、ストレートはボール。これだ、投げました、よし、いった。まず1本。6回の裏聖堂攻撃に入ります。トップバッターはしっかり狙っていこう。うわスライダー、空振り、少し意識しすぎたか。第2球投げました、いやスプリットがやっぱりな、はい、え追い込んで投げました、危ない球。カインドを持ってるからねこいつ、ドクターピーム持ってんだ。投げた、打ちました、これはいい当たり。よしちょっとギリギリだったけど。8回の裏怪物球威があるのか、怪物球威ってパワーどれだけ下がるんだっけ。ボール、まずはアウトコース高め。まあ、それでもパワー S あるからね俺は。いやスプリットだな。投球は3球目、いや落ちてこないか。スプリットでここに落ちてくるかなって思ったけどそんなことなかった。はいこれゲースプリットだ。やるな本郷。しかしチームが勝てばそれでよし。ホームランは2本打ってる。ドラはここドラ1取るの難しいよね、試合がないからね。19経験点的にはまあ16000、この編成で16000出るからね、オール聖堂高校で。これってさ、ね、選手って登録できるの、登録するかって言われたらまああれだけどさ、なんかめんどくさくなってきてた。アベレージヒット取ろう、上から取ってもめんどくせえし取れるやつを取っていく。あーローボールヒッターとハイボールヒッター勝っちゃうから守備職人、いやプレッシャーだ。
もうアウトコース、はい、速攻、いっそこんなもん。え、どうなん、で、1人目なんで一応ちょっと見てみよう。みんなどんくらい出してるんだろう。172位か。もう悪くないじゃないですか。一回しくってるからね、溢れさせてるからね。保守を1人育成。そうか、ここら辺もらってもう終わりか。というわけで、まあ、レンタルサクチャレは10人できるので、まあ、いろんなパターンをね、ちょっと試していきたいと思います。まあ、これはちょっとガチで狙いに行くわけじゃなくて、まあ、いろんな編成を試して、まあ、ちょっと楽しんでやっていこうかなというところで、じゃあ、今日のパワープロはこれで終了したいと思います。